どうもー、その口笛で始まる挨拶じゃないけどね。なんでヘッドホンのコードをかぶせたんや。お前は朝だから喋るじゃん。髪型すごいねって思ってる人が、そ風呂入るとこうなっちゃうんだよね。うわ、ナルシストみたいな髪型だね。ということで、朝だからおしゃべりパクパクできちゃうんですよね。はいね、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 ね、はいね、はいね、はいね、けー見せねんだからビール飲めな。はいね、けんは二十歳から夜塗るのもちょっとダメかもしれない。はぁはぁあぶてうぱうべ。ということでね、あるある言っていいですか。その女子みんな喋るとケミオみたいになっちゃう。女子がみんな早口になるとみんなケミオ、ケミオリスペクトをしすぎなんじゃないですか。まあね、クレイジーボーイということでね、もう困るよ俺という逸材をみんなスルーしていく。まあ、スルーもできてないけどね。悲しいよね本当に。バーチャル YouTuber だとぶっ飛んだやつは有名になれるのに。まあ確かにね、バーチャル YouTuber っていうのはね、ある程度の技術が必要だから、まあそれは認められやすいかもしれねえけども、ここに逸材いますよ。15歳で面白すぎるやついますよ。皆さん素通りダメですよ本当に。高評価よりもコメントをくれよとね。やっぱね、俺高評価なんぞよりコメント、いやでもな、コメントしてくれるんだったら高評価しろよと思うけどね。はい、ということで、おこがましすぎるよ、お。なんだそれ。発声トレーニングと見せかけて、意思を伝達。皆さんの思ってる意思を間接的にと見せかけて、直接的に伝達坊や。どうも、はじまきおじる。お水飲んじゃいたいと、お水を飲んじゃいたい。って飲んじゃってみたいたいと、ボイプルブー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 。ただ下手なだけ。朝日スーパードライ、朝日スーパードライ。いやー、世界、いや、もう、宇宙も飛び越して全次元。1次元、2次元、3次元、4次元、5次元、6次元、7次元、8次元、9次元、10次元、11次元、12次元、13次元、その他もろもろ次元含め、面白すぎませんか ?15 歳でこの面白さ。みんなの範疇ぶっ飛びすぎて、3周してきたよ。垂直に飛んで、3周してきた男。ね。すごいですね。いや、ポータルで繋がってんのかい。ここになんかツッコミサンドバッグみたいなの欲しいよね。今ならだったら39,800円と見せかけるの198,000円ってことね。いやー、やっぱりね、朝だと声を出していいんですよ。まあ、母親は、いるんで、まあ、迷惑はしているとは思いますけども。今、けどもって、けども、かっけってやるとね、ペシーンってなっちゃうんだ。音速を超えて唇の肉が裂けるよっていうことでね。マジで水分重要だな本当に。俺本当にね、冗談抜きで、まあ、2リットルの水6本くらい常備したいんだよ。危ないんだよ俺の本気、俺のガチ喋りみたいなね。マジ喋りですよ、でしゅよ、マジ喋りな。マジ喋りングしちゃうと口乾きリングしちゃうんだよね。マジ本当ワンパンマンのマジ殴りみたいな感じで、俺のマジ喋りすると体の水分がどんどん3分で5リッターなくなっていくからな。おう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 、すごいな。で、まあ3分以降は1分2ミリリットルなんですけども、なんだそれって。ゲームの露骨すぎる調整か、欧米か南米か北米か、ファッキュー。ということで、まあ、特にコメントはノーコメントと見せかけとのイエスコメント。
イエスコメントって。この質問にはイエスコメントでお願いします。面白すぎるー。俺より面白い底辺 YouTuber いないんじゃないの今。やばくね？だって。やばくない？泣く泣くない？泣くもない？役も人事。役もよりみくも。みくもっていうゲーム実況者さんいるよねー。はいどうも皆様こんばんにちは、おーとじゃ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 面白すぎて、あちょっと下牛が痛い。下牛はここにはないけどここら辺にあるよ。ここの奥にある。こめかみが痛いでゴンスゴンスヤンスヤンスゴンスヤンスヤンスゴンスゴンスヤンスゴンスゴンスヤンスヤンスゴンスゴンスヤンスゴンスヤンスヤンスゴンス。ギャグがいつしか作業になってました。どうも、超一流お笑い芸人のトッポギです。お笑い一発ギャグがいつの間にか作業になってました。笑いは作業じゃない。笑いは笑いであるべきである。笑いはあと和行だ。うわつまんな死ね。いやでーす、カンオケ大嫌い、カンオケ大嫌い芸人の皆さんでーす。うん、何それ。カンオケ好きな人はいると思う。カンオケマニアって人いるけど、カンオケ大嫌い芸人の皆さんです。そんなアメトーク来たらもう世も末末末末の末ですね。マジ末ちゃんだわ。末ちゃん、あそうだ、ワンピースあれだぞ。ああぶね、うん、言えなかったんだ。あぶねー、マジであぶね、言えなかったんだって。 YouTube に流れてるもの、だからな。まあ、言わないっしょ。なんかね、俺が有名になった時の上げ足取られる時の理由になりそうだからやめようと。あ、脇が、脇がじゃないですよ、脇がかゆいでございます。初だと申します。いやあのね、無性に嫌いな YouTuber 殿堂入り、俺初田さんなんですよね。いや挨拶めちゃうざいじゃん。元トップ営業マンとかな。元だろって。現在はなんだよ、無職だろと。いやでも株式会社が芸人か。元スーパー、うん、気持ち悪いけどな。そこ売りにしてどうすんだよ。でもね、ああいうのって自分でハードル上げるからダメなんだよ。スーパー営業マンだからって言ってトーク見たらめちゃつまんなってなるわけじゃん。なんか営業マンだと説得は出るけど、ヒカルさんのカリスマっていうのはさ、ちょっとギャグで言ってたかなってわかるじゃん。あ、ギャグでは言ってないんだろうけど、カリスマって抽象的すぎるわけじゃん。だからいいんだと思う。俺ヒカルさん好きなんだよね。ヒカルさん嫌いな人っていうのはね、やっぱりね、俺もそうだけど陰キャだと思うんですよ。陰キャがみんなね、ヒカルさんのこと嫌いなんですよ。俺ね、あのバリューの被害に関してもなんかなとは俺は思うけど、なんか騙したわけでもないし、まあ情報商材やってる時はそれは詐欺師なん、いや分かんないんだよな、それも。でもよくわかんないけどね。水にゃんさんが言ってたけどさ、ヤクザって言わせて顧問弁護士にあの掲示板の削除を依頼したって言うけど、ヤクザは違うだろって俺は思った。さすがにそれ根も葉もなさすぎるだろと思った。ヤクザは消していいだろって思った、掲示板の。まあ風貌はそんな感じだけど、なんかね、風貌はそんな感じだけど、ヤクザはちゃうやろと思いますよね。俺は思います。共感してっていうのかなと思ったら自分の意見っていうね。
でも俺ね、アンチもなんかね、つまんないんだよな、ヒカルさんのアンチは。あの、画像ばっか貼るだけじゃん。労力がないんだよ、画像なんか貼ることに。誰だってできる。もっとアンチなり140文字をびっしりとなんかアンチの文章で埋めてくればいいのにね。コピペみたいな、コップ、ポップテピピック、ポップテピピック、ポップテピ、ポプテピピック、コピペ、コピ、あれ、コピペ、コピペ、コピペ、あ、すごい言いづらいな、コピペって、コピペーストしてるやつばっかなんだよな、ペーストしてるやつばっかなんだよな、コピペしてるやつら、まあペーストだからな、それは、うん、コピーありきのペーストだけど、やってる行為はペーストだからな、ってことで、まあコピペだとつまんないんだよな、それと、あの画像ばっかじゃ。なんか丹精込めたアンチになってほしいわ俺は。なんかもうやっぱ主が主なら子もこ、あの主が主なら死者も死者だよね。使えるものと書いて使うものと書いて死者ね。主も主なら死者も死者って、そんな言葉聞いておんねえよ。いやだからさ、まあヒカルさんもいろいろ効率とか考えたりする人じゃん。だからアンチもそういう人なんだろうなって俺は思った。情熱的なアンチがいないんだよね俺は。俺情熱的なアンチは好きなんだけどね、死ねっていうやつ俺嫌いなんですよ。それに労力がかかってない。俺は情熱的なアンチは大好きです。うん、まあ大嫌いですけどね。アンチはやっぱ嫌いですよ。うん、やっぱり嫌い。死ねって誰かに言われたしさ、そいつがまたうざいの、イタチの最後っぺみたいな感じで、そいつ出なくなってんだよ、なんかよくわかんない感じのやつって言ったら俺のこととか言ってまた出てくるんだよあいつ。始まって4回くらいいて死ねって最後に言いやがって、おめえが死ねよ、嘘じゃないよって。いやでもなんで死ねっていう理由を教えて。フレンドコード教えなかったからでしょお前。世の中なんて思い通りにいかないことばっかだよって。はい、社会に出てないお前が何を言うんだバカタレー、バカタレーっていうことだよね。何が死ねだよって俺思うんだよ。うん、マジ気持ち悪いって俺思っちゃったけど、そういうやつ見てなんかさ気持ち悪いなーって思って、友達いなさそうだなって思っちゃった。友達いないでしょ。めちゃくちゃディスるよ俺は。嫌いなやつのことはとことんディスれるんでね。ディスるじゃねえもんな、そいつが死ねって言ってきたのがいけないんだよな。それはもうローマ字で気持ち悪くない、そいつ度胸がないんだよ、アンチを言うのに。アンチコメントするのにも度胸がないからローマ字でちょっと茶化してんの。めちゃくちゃダセーよな。アンチの中でも一番ダセータイプだよね。ウジネって書いてるやつよりもダサい。本当に。かっこいいアンチになってほしい。正面堂々からしっかりと死と、死人の死と、死、死去の死、死ぬの死と書いた死、こうかな。画面上だと。まあ、死、死ね、言うんだったらそうやってほしい。伏せ字にするとかダサいんだよ。堂々と裸一貫で突き走ってくるね。突っ走ってくるな、突き走ってくるって。本当にまあ突っ走ってくるね。裸一貫のアンチが俺はね来てほしいんだよ。情熱的なアンチ、アンチ自体に情熱的なんだけど、文章からはやっぱりねその白状なアンチが増えたよな。うんうん、でもアンチに情熱的なアンチはいないか。熱狂的なアンチが欲しいよと。でも俺にそんな被害は出さないで欲しいよ。どこまでも都合がいいやつだなお前は。そうです、都合よさぎるマン。なんだよさぎるマンって。いやーマジでね。あー、お水大好き。二人で過ごしてね。
いや、カーボンローラー弱すぎない？おいおい、ちょっと待ってくれよ。カーボンローラー弱すぎない？弱すぎない？何こいつ？待って、カーボンローラー雑魚すぎない？弱すぎだろカーボンローラー。なんだこの雑魚武器。ちょっと弱体化しすぎでしょカーボンローラー。びっくりししたびっくりしって死んじゃった。やば、カーボンローラー弱すぎじゃない？びっくりした。格殺範囲が1未満だって多分。1しっかりとそのエイム合わせないと殺せないって感じだった。弱すぎだろカローラ。情報修正はよ。でもなカローラもな、いやもう情報修正しなくていいよお前は。スプラトゥーン1でお前は頑張ったから。本当カローラ強かった。もう中武器中の中武器だったからね。モコ大先生が使ってたカローラ、それでもやっと S 隊っていうね。その時俺も焦ったけど、その時も俺も S 隊だったけど、すぐに A プラスに落ちるっていう、で A とかになるっていうね。でもそれよりも弱い愛の戦士さん、 B 隊をうろうろしてた愛の戦士さんね。もう本当俺今作めちゃくちゃ下手になったのはってね、それ試し打ちの時間が少ないんですよ。俺はね前作バカみたいに試し打ちでずーっとね、やっぱコントローラーを握る時間が強さのに直結するからな。あと試合に出ればもの百聞は一見にしかず知らず。肌ちょっと書いていい？風呂入ったらめちゃくちゃ乾燥するんだよな肌が。って言ったらなんかめちゃくちゃブルルルルルルルってね、鳥肌ゾワゾワになったぞ。どうしてくれるんだい坊や。あ、リップクリーム買わなきゃな。リップあるんすけどね一応。こういうね手で塗るタイプね、もう衛生上もう一番ダメだからな。もう気持ち悪い。二人で。ペペペペペペ。ガブガブガブウォーラララララララ。おお。はい、おしまい。